こんにちは。今日はこの部品をつけてみたいと思います。ダッシュボードの前のとこのフロントガラスに向かっての吹き出し口ですね。今回はアーマーオールを使って艶出しを行いました。一応テカテカになったけどあんまり復活しなかったですね。日に焼けて真っ白になってました。まずハンドルがついているこの大きなフレームみたいな部品を外したいと思います。とりあえずハンドルが落ちました。あともうちょっとかな。
とりあえず仮止め大丈夫？こんな感じ。とりあえず仮止めしてみました。こんなもんでいいかな。ここちょっと隙間空いてますね。これちょっとやばいな。スポンジがなくなってます。ドライバー入ります。これはちょっとまずい。ちょっとホームセンター行ってきます。